今日はニコニコ生放送再スタート希望の塔、ぜひとも30分皆さんお付き合いよろしくお願いします。今日はあえて我々希望の塔がですね、憲法の改正については積極的に議論していくという公約でこれ前の選挙を戦いまして、約1000万人に近い皆さんの、ご支持もいただきました。今日はもう本当に原稿なしでもうアドリブで憲法の話をして、皆さんから憲法についての考え方、疑問、質問をぶつけていただきたいと思っています。その前に、私たち希望の党、私が代表になって再スタートして、もうすぐ1ヶ月近く経つわけですけれども、1ヶ月経ったのかな、是々非々路線です。政府の政策や法案で国民のために役立ちそうなものには賛成をして一緒にやっていこう。しかしおかしな法案、しっかりとチェックしなければいけない法案には、あえて対案をぶつけてまでね、厳しくチェックをしていこう。こういうメリハリの効いた政治を目指していきたいと思っています。したがって、今国会の最重要課題と言われていた働き方改革の法案は、私たちは、この法案自体は必要です。長時間労働に罰則をかけるとか、同一労働同一賃金をしっかりと実現していくとかですね、あるいは高度プロフェッショナルの制度についても、実は、これを契約するときも、あるいは自分はこの制度やっぱり無理だと思って辞めることもできるというような修正もできたので、私たちは与党との修正に乗って、法案を修正して賛成するという方法を取りました。しかしその次に来る大きな法案が、私がもう神奈川県知事の時代からずっと取り組んでいる児童喫煙の防止のための国民健康増進法改正案、これについては、政府案がもうザル法です。なんと今の政府案は、飲食店というのは一番児童喫煙の被害が起きやすいんですが、その 55% の飲食店は要するに規制がかからない、喫煙でも OK になってしまうんですね。これじゃ実効性全くありません。したがって我々は野党で今対案を出そうといって協議をしています。できれば今週中にこの協議を整えて対案をぶつけたいんですが、私たちの案ではもう30平米以下のバーやスナックのみです。例外はあとは全部の飲食店原則禁煙にするということで、なんと9割の飲食店が児童喫煙防止の規制がかかるという実効性のある法案を作って対案でぶつけていこうと、ぜひともこの対案を出したいんですけれども、そういう形で是は是、非は非としてメリハリのある政治を展開をしているところでございます。来週あたりからどんな議論になるか皆さんも楽しみにしていただきたいと思います。さて今日は憲法の課題、皆さんもいろいろご意見があると思います。まず我々希望の党の憲法に対する考え方、少しお話ししたいと思うんですが、憲法は日本国の基本法です。もう法律の上に立つ最も重要な法案です。日本の国の形、日本の統治機構、日本の国民の皆さんの人権をしっかり保障した最高法規なんです。しかしこれはやっぱり時代が、社会が変わっていくとともに、憲法も時代に合わなくなってくるところが必ずできてきます。そういうところはきちっと国会で議論して、最終的に憲法を変える権限を持つのは主権者である国民の皆さんですから、国民の皆さんに提起をする、つまり国民投票にかけるという作業は、やはりしっかりと常に議論をしておくのが国会の務めだというふうに思っています。つまり憲法は決して不可の大典ではありません。例えば宗教における聖典、キリスト教だったら、聖書がありますよね。これはキリスト教が続く限り、やっぱりずっと時代を超えて伝えていかなければならない、守り続けなければならない、これはまさしく大典なんですね。不可の大典です。宗教にはそういうものが必要だと思います。しかし政治はもう国際情勢も変わります。それから日本の国内の事情も変わってきます。
例えばまさか日本が人口が減るような国になるとは、ね、昭和の時代は誰も考えてなかったと思うんですね。あるいは経済だってここまで大きくなるとは思ってなかったかもしれません。そうやって社会や経済の状況が変わってくると憲法も合わなくなってくるところがある。そういうところはしっかりと議論して変えていくべきだというふうに考えています。我が日本国憲法にも実は改正条項がちゃんとついてまして、憲法を改正するときは国会議員が議論して衆議院参議院の3分の2の議員の発議で、そしてそれが通ったら国民の皆さんの国民投票にかけて過半数の賛成がもらえれば憲法改正が成り立つ、まあ、こういう改正条項がついている以上ですね、憲法は改正することができるというふうに判断しています。さてこの日本の憲法ですけれども、実は、明治の時代にですね、明治23年ですか、大日本帝国憲法ができました。でこの時に、まあ、憲法を作ったのは残念ながら国民が議論して作ったのではないんですね。この憲法で初めて帝国議会が置かれて国民が政治に参加できるようになりました。つまり江戸幕府から明治維新に革命が起きて、その革命を起こした、ね、薩長土肥の、まあ、この侍たちが明治政府の官僚になって、この官僚たちが、まあ、海外に視察に行ったりして近代憲法というのを勉強してきて、それでこういう憲法が日本にいいんじゃないか、まあ、ヨーロッパの憲法を真似するだけではなくて日本の歴史伝統文化も加味した日本らしい憲法を作ろうと、まあ、中心となって、まあ、起草したのが伊藤博文さんですね。それからもう事務方で条文を書いていったのが法務官僚の井上小橋さんという方、まあ、つまり大日本帝国憲法も国民が作ったのではなくて、やっぱり明治の元勲たち、ね、政治家や官僚が作ったんですね。国民の参加は残念ながらありませんでした。さあ日本は大戦に負けて GHQ が入ってきて占領されます。まあ、この時に日本国憲法を作ろうということになったんです。ただこれもやはり二度と日本が軍事強国、軍事大国にならないように、そのタガをはめるためにマッカーサーを中心とする GHQ、 あるいは戦勝国の極東委員会が監視のもと、あるいはその人たちがリードする中で日本国憲法の草案というのがだんだんできてくるんです。ですからこの今の憲法を作るとき、まあ、これは帝国憲法の改正案として作りますが、ほぼフルモデルチェンジしますね。日本は戦争に負けて財閥も解体しなきゃいけない、古い日本の統治機構を全部変えて新しい時代のものに変えていくということをやったわけですから、フルモデルチェンジです。でもこの時も確かに国会では議論はしてるんですが、国民がみんな参加をして自分たちの憲法を自分たちで作ろうという議論はなかなかできなかったんです。さあ今ようやく私たち日本の国は国民が議論をして、その上に国会が議論をして、そして国民の皆さんに憲法の改正案を提起して国民が決めていく、まあ、いよいよ国民の議論によって、国民の力によって憲法を作るという、もう民主政治の大原則をようやく今回もし憲法改正につなげることができれば、まあ、実現ができると。つまり日本が民主政治国家に、ようやく一人前の民主政治国家になれる大きなチャンスを迎えているという私は認識を持っています。さあしからば今の日本の憲法をどんなところを変えればいいのか。実はこの憲法はかなり GHQ のマッカーサー三原則はじめ影響を受けていまして、ちょっと変則的な憲法なんですね。日本国憲法の問題点っていうのはたくさんあります。例えば憲法、日本国憲法なのに原文は最初英語で書かれていて、それを日本語に訳してますから条文が極めて不自然なんですね。憲法全文を皆さん読んだことあるでしょうか。一回読んでみても日本人でも、どういう意味なのかな全体的にって分かりにくいんですね。
それは英文で原文が書かれてますから、それを日本語に訳したという不自然な出来方をしているから、そういうところ、まあ、前文ですね、憲法の前文も私は日本らしい、日本の歴史伝統文化なんかも含めたね、日本の国の形、生い立ちを書いて、日本国がどういう国を目指したいのかっていうのを、一度書き直してみるべきだと思っています。まあ、他にも例えば最近で大変重要な人権として国民の知る権利、森友問題でもう野党が文書を捨てる、改ざんする、ね、黒塗りにするということでなかなか情報公開されない、憲法に国民の知る権利というのがきちんと書いてあれば、日本の情報公開はもっともっと進んだ形になっていくと思います。あるいはプライバシー保護、ね、こういう権利も重要だと思いますね。これは当時終戦直後にはこういう人権の概念がなかったので憲法には書かれていないんですね。うん、さらには環境権、うん、より良き環境に暮らす権利とか、ね、あるいはより良き環境を作っていく義務とかね、こういうものも、まあ、終戦直後にはその概念がなかったのでなかなか、憲法にはきちっと整理されて書かれていないですね。こういうところを改正すべきだという人もいます。あるいは統治機構の部分で、うん、国会のねこう与野党対立とか衆議院と参議院のねじれ現象が起きた時に全然法律ができないじゃないかと、まあ、例えば衆議院でできた法律が参議院でねじれていてね否決された場合に、今もう一度衆議院に戻して3分の2の可決がないと法律ができないんです。でもなかなか衆議院で3分の2こう与党が占めてるっていう状況がないので、実は何度か日本はねじれ現象が起きて国会が全く機能不全になってしまったんですね。まあ、そういうところも直していく、例えばオーバーライドの権利も2分の1で衆議院いいじゃないかと、まあ、こんなところを言う人もいます。まあそこでですね、私たち希望の党、まあ強いて言えば希望の党代表の松沢として2つ提起したいと思うんですね。日本国憲法で大きな欠陥があるとすれば、私は一つは安全保障についての定義がないんです。条文がないんです。憲法9条はあります。この憲法9条というのは戦争放棄の中で憲法9条がある書いてあるんですね。で確かに平和主義、ね、戦争は絶対しない、軍隊も持たない、交戦権もない、でもこれは平和主義、絶対に戦争をしないんだという覚悟を決めた平和主義ですけど、ただ自分たちが平和でいたいというだけでは平和を守れないんですね。ひょっとしたら他国が間違って日本を攻めてくるかもしれない。現に今尖閣諸島は中国に狙われて、海上保安庁もその警備だけでも大変な思いをしてるんですね。ですからそういうことは決してないとは言えないわけです。ですから他国が攻めてきた時にどうやって日本の国を守るのか、これが憲法に書かれていないんですね。ですから私は日本は絶対に侵略戦争はしない、これは戦争、あれだけ大きな戦争を犯してしまった日本の反省に基づいて絶対に守らなければいけない日本の一つの国是だと思いますが、同時に他国が攻めてきたときはきちっと日本の国民の生命財産、あるいは領土、国土を守るためにきちっと戦いますよと、自衛のため、自衛権ですね、これは日本にあるんだというふうにきちっと憲法上書き込んで、その自衛権を担保するために自衛隊を置くんだと。でも自衛隊は実力組織なので、ね、暴走主役もありますから文民統治のもとに置くんだと。自衛隊の最高指揮権は内閣総理大臣に置くと。自衛隊は国会での、ね、様々な抑制に服するんだと。こういうこともきちっと安全保障の定義として平和条項の後ろに書いておけば、日本の憲法によって日本の安全が保障されるということになると思います。もう一つはですね、国家緊急事態にどう対応するかというのが憲法に書かれていません。実は安全保障や国家緊急事態が書かれていない憲法というのは本当に珍しいんです。なぜ日本の憲法にこれが書かれていないかというと、 GHQ に日本は占領されて支配されていたので、安全保障や国家緊急事態に対してはアメリカ軍がいてきちっとやってやるから
日本はそんな心配しなくていいよと、憲法を作った当時アメリカの支配のもとに置かれてたんで、そういう形になってしまったんですね。ですからサンフランシスコ、シスコ講和条約で日本が独立した暁には、ここのところは見直して安全保障と国家緊急事態の対応については憲法改正をすべきだったんですが、政治のサボタージュでそれをせずに今まで来てしまった。だからここできちっと付け加えましょうというのが我々の考えなんです。例えば、大規模災害、あるいはテロ、あるいは武力侵攻が起きたときに、内閣総理大臣が国家緊急事態の宣言をします。でその宣言が出されたら、ね、一時的にですよ、ね、財産権や人権が少し制限される、あるいは政府が緊急政令といって法律に近いものを一時的にその国家緊急事態の時だけきちっと対応できるように行政権を強化する。そうしないといちいち国会を開いて審議を待ってたら国家緊急事態に対応できないわけですね。あの原発事故の時のようにもう1分1秒争う、もう1日遅れてたら災害が起きる、爆発が来てしまうかもしれない時にきちっと政府が権限を持って対応できるようにしよう。しかしその権限を政府に集中するのが長期化してしまうと、これは政府が暴走してしまう可能性もゼロじゃありません。したがってその国家緊急事態には時間的制限も起こると。で国家緊急事態を宣言した時はその事後か、できれば事前に国会の、ね、認定をもらおうと。そして時間が来たらその国家緊急事態は解除されて、次また国家緊急事態を敷く場合は国会の承認がなければできないようにする。つまり国会によるきちっとしたその権力暴走の抑止ができていれば心配がないわけですね。こうしたところもきちっと書き込んでいきたいというふうに考えています。いろんなことが来てますけれども、さてどんなところからいきましょうか。はい、希望の党は改憲案を作るのですか。はい、今ですねまさしく希望の党5人の国会議員で議論をしています。それで我々としては今安全保障の条項とか国家緊急事態の条項についてはこういう条文も加えればいいんじゃないかという条文の案を作ろうと思ってます。ただ憲法全体全文を書き換えるようなところの作業っていうのは、まあ、私たち5人の政党で短い時間ではかなり厳しいので、私たちはいくつかおそらく今早く改正をすべき項目を4つか5つ準備して、そこには改正案を提示していきたいと思います。今第1党の自由民主党がね、9条に自衛隊を書き込もうじゃないかと、あるいは私たちが言っている国家緊急事態の条文も少し加えようじゃないかと。でも自民党の場合は国会議員 の任期をね、大災害が来た時には伸ばせるという程度のものなんですが、それから教育の充実、自民党の場合はあの日本維新の会が言っているような教育の無償化までは言ってませんけれども、そこをやろうと。あともう一つは、まあ、これは賛成できませんけども、自民党 その参議院での合区を解消するために各都道府県から必ず1人以上参議院議員を出せるようにしようと。今憲法上は参議院国会議員というのは国民全体の代表です、だから都道府県の代表ですというふうになってないので、まあ、この規定だと合区が進んでしまうという危機感もあって、自民党はそういうところを言っています。まあ、私たちもそれあの安全保障と国家緊急事態以外には、例えば地方分権の本旨に基づき、ね、法律に定めていこうとありますが、地方分権の本旨とは何かっていうのは憲法に書いてないんで、地方分権っていうのは一体どういうことなのかっていうのでもうみんな議論になってしまうんですね。まあ、そのあたりも条文が用意できればというふうに思っています。まあ、ここに2つ目来てますね、自衛隊の明記はということで、我々は単に自衛隊を明記するのではなくて、で日本は憲法の9条によって侵略戦争は絶対しませんと書いてあります。でもしかし日本は独立国家として自衛権は持ってます。
その自衛権を担保するために自衛隊を置きますと。で、自衛隊は実力組織なので暴走しないように文民統制のもとに置きますと。自衛隊の最高指揮権は、ね、自衛官じゃなくて内閣総理大臣という文民の政治家が務めますと。で、それから国会がね、さまざまな法律によって自衛権の抑止を制限を加えますということも含めた条文にしていきたい。単に自衛隊の明記だけではね不十分だと思うんですね。まあそして自衛隊というのがどういう目的を持って置かれるその組織なのかということも分かりやすくですね、例えば日本の平和と安全を守るための自衛権を行使する、あるいは大きな災害が来た時国民の生命財産を守るために活動すると、さらには海外の平和維持活動に、ね、日本の国際貢献として参加をしていくだとか、まあ、こういう目標は、まあ、憲法の条文はあまり長くならない方がいいと思いますが簡潔に書いてもいいなというふうに思います。そうすることによって自衛隊が憲法違反だという、ね、一部の意見もありますが、ここまで国民のためにね災害の時もね、あるいは国際貢献でも、ね、あるいは国境警備でも力を尽くして頑張ってる自衛隊がもう憲法違反だと言って比較ものにされてる時代は早く終わらなければいけないと思うんですね、まあ、そういうふうに考えております。はい、あ、こういう具体的な質問来ました。維新は憲法裁判所の設置を求めていますが希望は賛成しますか。難しい議論で、これは希望をこれからね議論を今してるところなんですね。確かに日本の憲法には憲法裁判所がありません。ドイツなんかはきちっとあります。ですから憲法違反かどうかというのを例えば法律を作るときにも積極的に憲法裁判所が判断をできると、この法律は憲法違反かどうかと。日本の場合はこの法律で違反が起きて、ね、その裁判の判決が出たときにこの判決が憲法違反かどうか違憲立法審査というのが初めて出せるんですね。ですから消極的な憲法違反の判断しかできない。それをきちっと憲法裁判所を設けてやっていこうと。私は個人的にはですね、党でまだ結論を得てませんけれどもやるべき改革かなというふうに思ってます。ただこれが一番最初に改正項目として挙げるべきなのかは議論が必要だなというふうに思っています。でも憲法判断あるいは憲法解釈というのが複雑すぎて国民に分かりにくいと、やはり憲法裁判所でこの法律が違憲かどうかと、ね、この政策が違憲かどうかということを短期間できちっと判断してもらえた方が私は政治が分かりやすくなるんじゃないかなというふうに思ってます。はい、こういうちょっと憲法議論の進め方についてねコメントが来てます。憲法議論は国全体でやるべきなのに結局巨大与党の欲しいままに議論が進むと、うん、確かに今自民党がですね安倍総理が憲法改正をやりたいということを宣言してますからね、安倍総理というよりもこれ自民党総裁としての安倍さんが言ってるんですね、まあ、それを受けて4項目出してきました。でも日本維新の会も憲法改正の項目出してますね。例えば教育の無償化なんていうことも言ってます。で私たち希望の党も近いうちにいくつかの項目で、憲法の改正、の条項を出していきたいと思うんですね。で野党はこれなかなかの議論に乗ってきません。憲法審査会を開くこと自体を、まあ、抵抗している野党党が多いんですね。ただ私はですね憲法審査会が置かれている以上をやはり憲法の議論に野党も加わるべきだと思います。そしてどうしても変えるべきでないと思うのであればその憲法審査会の議論の中で今こんな条項を変える必要ないじゃないかとこういう実態があるから大丈夫じゃないかということを正々堂々と発言して、ね、もしどうしてもそれを阻止したいのであれば議論の中で行うべきだと思うんですね。憲法審査会があるのにね、その議論をボイコットするっていうのは私は反対のための反対、ね、抵抗野党としてしか国民に見られないと思います。私たち希望の党は、憲法も踏
熊の大典ではない。やっぱり時代の大きな変化の中で変えるべきところは変えていかなきゃいけないと思っています。ですからこの憲法議論に積極的に参加して、単に自民党のペースに乗るんじゃなくて、私たちはですね、安倍総理のために、安倍総裁のために憲法を改正するんじゃないですから、日本国の将来のために憲法を変えるべきところは変える、こういう姿勢で自民党案にもきちっと意見も言いますし、私たちの改正案もぶつけていきたいというふうに思ってます。またコメントが来てますね。高等教育まで無償化はやりすぎじゃないか。まあこれ維新が、日本維新の会が主張してるんですが、私はこのご意見にね、賛成です。できるだけ、幼児教育ぐらいまではこの経済的な格差があってもしっかりと保障してあげるという意味で、無償化の議論はあってもいいと思います。ただ今ですね、保育所まで無償化してしまうと、入れる保育所が足りなくて待機児童がたくさんいるのに、ここで無償化を先にやってしまうと、ただなんだったらうちも入れたい、うちも入れたいって、また潜在需要を呼び起こしちゃって、ますます保育所不足、待機児童が増えてしまうという本末転倒の関係になってしまうので、まず幼児教育も保育所教育もですね、無償化の前に待機児童がなくなるようにきちっと量と質、保育所の量と質を保障してあげて、誰もが保育所に入れるようになったら無償化を考える、これが順番だと思います。それから高等教育については、私も無償化は行き過ぎだと思ってます。大学はやっぱりしっかりと学んで、その分野でリーダーになりたい人が自分の意思で行く高等教育機関ですね。私は高校まではですね、もうほとんど 98% の方が行ってますから、ほぼ義務教育化してます。しかし大学に行かずに働こうという選択で働いている方も約半分いらっしゃるわけですね。でも自分は大学に行きたいと言って大学に行く場合は、やっぱりそれは自分の意思で行ってもらわないといけないし、ここで無償化してしまうと、もう全く勉強する気がないのにただだからね、行っとこうかという人が増えてしまって、大学の質問をしてしまうし、大学の競争も阻害してしまって、本当は何にも努力しない潰れるべき大学も変に生き残ってしまう、こういうことにもなってしまいます。ただ大学に行きたいという人が行けない、経済の格差でね、所得、家庭の所得が低いから行けないというのはかわいそうですから、そういう人たちのために、奨学金、特に返さなくていいですね、給付型の奨学金なんかをしっかりと用意してあげて、所得の低い人にはその奨学金をできるだけ使って大学にも行ける、ね、自分が学びたいと思ってたら大学に行ける、そういう体制を作ってあげればなというふうに思っています。いろいろ意見をいただきました。もう大学生は学ばないよとかですね、何でも補助しすぎとかいういろいろ意見もありますね。ただだと遊んじゃうよね、その通りですね。学びのありがたみがなくなる、その通りです。だから私は過度な無償化よりも、やはり学びたい人は学べるというふうに、どうしても、所得の低い人にはサポートをというふうに考えてます。無利子の奨学金なんかもね、最初は増やしていかなきゃいけないですね。まあそんなことで今日は憲法の話をしました。でも憲法というのはもう大変ボリュームがありまして、いろんなところを議論しなきゃいけないと思います。ただようやくこうして国会で憲法議論がね、盛んになってきて、でだんだんと報道されるようになって、国民の皆さんも、いろいろ情報がね提供されるようになってきたと思います。ぜひとも国民の皆さんも、憲法を昔習ったけど忘れちゃったなって方は、一回憲法を読み返していただいて、率直な疑問がたくさんあると思います。そしてまた政治家がどういう議論をしているのかな、そのあたりも、しっかりとこう見据えてですね、皆さんのご意見をぜひとも我々希望の党にもお寄せいただきたいと思います。希望の党、憲法についても前向きにしっかり議論をしていく、九条の議論もタブー視しない、逃げない、でこういう積極的な活動をしていきたいと思いますので、どうか皆さんの今後のご支援ご指導よろしくお願いいたします。今日は30分お付き合いいただいてありがとうございました。希望の党代表の松沢茂文でした。